あー小気味いいパス交換からドゥドゥー狙いすまして左足ファーサイド伊藤敦樹を使え、さあボックスに入ってきた左足のシュート、さっ仙台はここ高い位置でボールを奪ってチャンスへとつなげていけるか。富樫外はたいてませ、縦流れてここにフォギーニョクロス入れてヘディングで跳ね返す、セカンドボールは仙台が取りそう、中島のシュート、1点返しました仙台、中島右足一閃、まあ、その中でこの後ですよね、振りをコンパクトにして低いシュート、コースを狙ったシュート、まあ、彼のシュート技術があればこの距離は狙えるところですよね。素晴らしいゴールですね。もう一度後ろまで戻していきます。安井、あー小気味いいパス交換からドゥドゥー、前半の18分、アウェー FC 町田ゼルビア、見事なパスワークから仕留めたのは7番ドゥドゥー。まずやっぱりこれ最初にターンしたところでまず一つあり勝負ありですよね。で前を向けて前に前に持っていって、あとドゥドゥ選手はこれ多分枠を狙って思いっきりシュート打ってると思う。ノスだから右サイド、藤井が中に仕掛けていきます。柔らかいボールヘディングシュート、そのままそのまま入りました。逆転広島、アイディアを変えて藤井カットイン、まあ、中のドーグラスビエイラを狙ったんですが抜けていきました、まあ、このクロスの形で出ましたね、まあ、高橋も前に入られてたのでね、ドーグラスビエイラにね、まあ、佐々木もこれの対応を考えなくては当然いけないですし、そのまま流れていったということで、まあ、反応は遅れますね、はい。今 VAR でドーグラス・ビエイラのオフサイドポジションの確認をしています。来た岩尾、スルーパス小泉から入って秋元、狙いすまして左足ファーサイド伊藤敦樹、左足ボレーシュート突き刺さりました、4対0、公式戦2000連発、サポーターの前で喜びを分かち合います。まあ、少しフリーな時間でしたし、顔を上げる時間も長かったです。で最終的にはやっぱり、まあ、大外の背中ですよね。松原も顔を振ってるんですけども、前の選手に釣られたところですよね。まあ見事だと思いますね。パッと顔を上げて、もうフリーだった伊藤敦樹のところ見えてたと思いますし、まあ、落ち際しっかりインステップでフリーだったんで、振り抜くと。当て感も非常に良かったですし、これだけフリーだったらですね、もうしっかり準備して思いっきり振り抜きました、はい、ここまでボールをキープします岩田、あとここが引っかかりました、ね、さあ小泉縦に速いカウンター、浦和レッズ中央に松尾、ファーサイドにはモーベルグ、小泉はモーベルグを使う、さあボックスに入ってきた左足のシュート、早速キックを破りました。前半5分先制浦和レッズ、ダビド・モーベルグ正確な左足、逆サイドネット突き刺しました、1対0、少し小泉に引っ張られた大外のモーベルク、最後は見事な左足ですよね、一番得意な形でした。だ小泉が運んでる時にもっと一番いいニアのポジションに入ってくるかなと思ったんですけど、少し我慢しながらボックスの幅でボール受けましたし、最後はしっかりキーパーの動きも見ながら止めて見て巻いてサイドネット。ฝากติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube J-League International ด้วยนะครับ Like Subscribe Get Push Notifications Like Subscribe Push Notification